こんにちは、エバとたけしです。今回は、私はバカではありませんと証明するための活動はつまらないというテーマでお話ししていきたいと思います。世の中には、こういう人間はダメですよ、こういう人間はバカですよという情報を流す人がいます。そして、そのような情報を聞いた人が、他人からダメだと思われないように自分を変えようとします。自分はバカなことをしていたんだ。こんなバカなことはやめた方がいいなと考えるようになります。こういう人間はダメですよという情報を信じて自分を変えると、そのダメなことをしている他人を許すことができなくなります。そんなことをしているあなたはダメな人間ですよと言わずにはいられなくなります。あなたはバカなことをしていますよ。だから、今すぐそれをやめた方がいいですよ。と他人を変えたくなります。ダメな人間だと思われたくないという思いにとらわれると、ダメな人間だと思われないための活動ばかりをするようになります。バカな人間だと思われたくないという思いにとらわれると、あなたがバカなことをしているんですよ。ということで、私はバカなことをするような人間ではありません。と証明せずにはいられなくなります。他人からダメだと思われたり、バカだと思われたりするのは嫌なものです。他人からダメだと言われたら、いや、私はダメではありませんから、と言いたくなるのは当然のことです。他人からバカにされているとわかったら、私はこういう人間です。ほら、バカじゃないでしょう、と証明したくなるのは、自然なことです。しかし、世の中には、他人をダメとか、バカとか評価したがる人がたくさんいます。自分では何も行動を起こさずに、行動して失敗する人を、バカにする人がたくさんいます。自分の言動を顧みることをせず、他人の批評ばかりする人がたくさんいます。俺の方が優れた人間だ、という優越感を得るために、お前はダメな人間だ、と言わずにはいられない人がたくさんいます。他人をバカにすることで、あいつより俺の方がマシだと安心したがる人がたくさんいます。世の中には、あなたはダメな人間ですよ。あなたはバカな人間ですよ。と言ってくる人が多すぎるので、いちいち反論していたら、自分が楽しむための時間がなくなってしまいます。人生が、ほら、私はダメな人間じゃないでしょう。と証明することで埋め尽くされてしまいます。私はバカではありませんと証明して回るだけで一生が終わってしまうことがあります。あなたはダメな人間だと思われないことをするのではなく、自分がしたいことをすることで自分を満たすことができます。バカにされないことをするのではなく、自分が好きなことをすることで心が満たされます。こんなことをしたらダメな人間だと思われてしまう。こんなことをしたらバカな人間だと思われてしまう。と考えて自分に我慢をさせないように気をつけてほしいと思います。他人にどう思われようと自分の好きな本を読んで、自分の好きなものを食べて、自分の好きな服を着ていきましょう。好きなことをしているあなたをバカにする人が現れた時は、はいはい、勝手にバカだと思っていてください。私はあなたに自分がバカではない証明をすることより楽しいことをすることを選びます。と思っていきましょう。私は他人にバカにされないことではなく、自分が好きなことをします。私は他人にダメだと思われても自分がしたいことをします。私は馬鹿にされない生き方より好きな生き方を選びます。私は他人にダメだと言われても自分の好きな生き方を選びます。私は他人にどう思われても好きなことを自分にやらせてあげます。私は自分が馬鹿ではない証明をするのではなく、自分が好きなことをします。私は
自分がダメではない証明をするのではなく、自分がしたいことをします。私は他人にバカにされないことより、自分が好きなことをすることを選びます。私は他人にどう思われても、自分の好きな生き方を貫くことができます。私は他人にどう思われるかではなく、自分がどう感じるかを判断基準にして生きていきます。